野球好きだな。なんかこの匂いしたらくしゃみってなんだけど。ねえ、そういう感じのくしゃみなの？ね、くしゃみってさ、結構人によって個性出るよね。確かに。もう一回やって。みたいな。もう一回やって。もう一回やってってなんだ。よなんだこれは。はい。いいですか。はい。さあじゃあ私から解説しましょうね。はいはいお願いします。夜遊びスタッフさんバラエティの企画を考えていろいろ考えましょう。こちら。面白いねコメントでちゃんとやるってのもあったちゃんとやるそういうの好き本当に、ちゃんとねちゃんとやろう地道とかちゃんとやるとか